さあそしたらね、レア環境生物を見に行こうかなと。で、俺一匹だけすごいの知ってて、まずはそれを見に行くわ。で、まず寒冷群島の夜に来ますよと。ここ8番の沈没船のところだね。まあ、下でもいいんだろうけど、上の方が見やすいから。で、こっち海側を見ていくとね、来るんだよ。見ておくと来るんだよ。で、これね、ちょっと待たなきゃいけないんだよね。あの、鳴き声が聞こえるんだよ。で、それが目安なんだけど、早い時はもう3分ぐらいで来るし、遅い時は10分ぐらいで来るらしい。来ることもあるらしい。俺はだいたい5分ぐらいで来てるかな。まあ、正確に測ったことないからわかんないけど、ツイッターでもいじってればすぐに来る。あ！ほら！今聞こえた？この声がしたら、あと20秒後ぐらいに来る。ほらほら、来てる来てる来てる！すごいよ、これ！初めて見た時超ワクワクしたもん。もうちょっと待ってみようか。さあ、全貌が見えてきたね。これ、神要素すぎるでしょ。ウミウシ坊主っていう環境生物らしいんだけど、ちょっと環境生物にしておくにはもったいないよね。もうラスボスにいてもおかしくなくない？でかさ的にもね。いや、今見てもワクワクがやばいわ。あのね、ラスボス戦ってる時と同じぐらいワクワクしたね。初めて見た時。でね、こいつの何がすごいかって、ジェスチャーに反応するんだよ。やばない？いくよ。どれだっけな？大きく手を振るか。いくよ。またな。ほら！しかも方向超でかい。これは枯れるでしょ、普通に。枯らしてくれよ。で、もう一個、あれだ、グッジョブだ。グッジョブをすると、ほら、光りながら伸びたり縮んだりするんだよ。なんなんだろうね、結構有効的なのか。あと、ストップを押したらストップするみたいな聞いたけど。待て、来るな。いや、待て、これはストップ、そこで止まれ。してないな。まあ、でも一番ワクワクするのはやっぱこれかな。巨大生物の方向たまらんでしょ。いや、これ作ったのほんと神、カプコン。で、一番左まで行くと、こうやってどんどん潜って帰っていきますよと。で、これちなみにドヤ顔で話してるけど、全部視聴者から教えてもらった情報です。決して自分では見つけていません。で、こっからが問題だよな。こいつしか知らないんだよ、レアモンスター。で、全マップにいるはずだから、それをね、今情報が結構出てきてるから調べて会いに行くわ。いた！この子だ！かわいい！キュービー？ねえ、かわいすぎじゃね？ちょっとマジか！めちゃめちゃ今キュンってしたんだけど。お、生太郎。お前の兄弟がいると兄弟が。かわいい！白面、コウモ。え、ちょっと待って、かわいすぎ。で、こいつ撮影するとね、多分、そう、環境生物リストに更新されるんだな。大社跡に生息しているとても珍しいキツネ。目撃例は極端に少ないが、稀に山頂の門の上に現れて周囲を見回しているようだ。9つあるように見える大きい尾と白く整った顔立ちから、このような名前で呼ばれているが、実は尻尾は1つ。模様の加減で9つあるように見えてるだけである。一見すると気高く見えるが、人懐っこい性格で、ハンターの動きに合わせじゃれつくことがある。これ待って。モーションしたら何か起きるぞ、これ。どうも。おお、挨拶すると挨拶仕返してくれる。あっちあっち。指差しは違うか。それがいい。いや、まだあるだろ、なんか。断る。おお、首を振ったら、あっちも首振ってくれるわ。またな。え、待って、この子めちゃめちゃ反応してくれるんだけど。えらい。え、全部に反応してくれんの。素手でも強いんだぜ俺は。お、これシャドーボクシングするとなんか、ぐちゃ、うるせえな生じろ、お前、お前より可愛いの見つけちゃったよ俺は。なになに、どっか行っちゃった。一定時間なすとどっか行っちゃうんだ。
すげえ。あー、この子か。あれ？あれ？俺こいつなんか見たことあるぞ。俺確かこれ、初めて会った時切りつけたんだよな。あれ？こいつなんだろうと思って。激レア環境生物だったのか、こいつ。写真撮ろう。おー！キングトリス。プテラノドンみたいだな。ちょ、羽広げてくれ、羽。わー、それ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 。それが惜しかった。おい、ちょっとな、マジロ。お前のトゲが入ってもうてるよ。わー、完璧だー。これ、もう一回ちょっとやってみようか。ジェスチャー。あ、反応してくれる！全生物反応してくれるんだ！はぁ、あ、ー。どうしたどうした？お、くるっと回った。横向いたんだけど。心を沈めて。なんか激しい動きしてくんないかな？あの、キツネみたいにさ。あ、特にないな。この子は大人締めだね。切ってみよう。ああ、やっぱそうだわ。そう、切った時もこうやって逃げちゃったんだよ。同一人物だ。また会ったね。ん？ここ？とんでもないところに。うわ、とんでもないところがある。あ、こいつか！何このドラゴン？プケプケ？じゃない、これ。え？ヘビか、これ。すげえ地面から生えてるけど。ケツァルコブラ、ヘビだわ。いい写真や。水没林の遺跡内に生息する、チン、木な蛇の一種。非常に発達した頸部は鳥の翼のような構造を持ち、威嚇や求愛行動では大きく広げて相手に見せつける。クジャクみたいな。口から出す液には回復効果があり、その効能と姿からかつては神聖な生き物として崇められていた。だが時が経ち、神殿は朽ち、崇める者がいなくなっても、その神秘的な姿のままその場所に存在するという。え、長生きしてるってことかな。回復効果あるっぽいぞ。え？いなくなってもうた！もう一回来るか。おぉ、来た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 ！昼で、どんくらいだろう？ 10 分くらいかな？割と待ったね。で、ジェスチャーだよ。声が響く、めっちゃ。作り込まれとんな。でも回復してくんないし、反応もしてくんないんだけど。なんでこいつこんなファンサービス悪いんだ。無理だ。うわ、無理だ。あ、近くでやったらちゃんとやってくれるわ。遠かったんだ。生じろ、邪魔やな。おお、何かで回復してくれそうだな、これ。うなずいとる。おー、回ってる。え、どうなってんのそれ。お前、ねじれ切れちゃうよ、それ。あー、できた、できた、できた。おいでだ。おいでのエモートやると、やってくれるわ。いや、作り込まれとんな。素晴らしい。じゃあ、切ってみようか。はあ、いや、11番の奥やばいな。ミラバル感住んでるだろ、これ。なんも現れないな。この火山からなんかドラゴンみたいなの出てきてくんないかな。ダメだ、全く湧かないわ。湧かないのか。まあ、俺が湧いてるポイント見逃してるだけなんだろうな。ちょっとこいつだけは詳しく調べちゃおう。なんか鳥みたいだったわ。ここっぽいな。
ここ結構見てたんだけどな。ちょっとマジで開かないんだけど。2時間やってるよ。もう生城も八つ敵装備じゃなかったらもうアイスクリームなんて溶けて俺食ってるよ、だって。夜で20分。どうも。かわいい。拍手だ。あ、壊れちゃった。ああ、殴ってもうた。おお、すげえ。